くお願いします。平均気温が高いですね。ああ、はいはいはい。内地も割と暖かいっていうのを聞きますね。はい、そうですね。今日は29度ですね。はい、11月19日なのにちょっと高い、平年より1度くらい高いの。もっとじゃないですか。多分仙台とかからお話伺ったんですけど、10度ぐらい多分高いと思う。そんなに。12度、平均気が12度で21度だったんで、昨日と。山梨の友達がなんか暑いって言ってた。昼間は暖かいって言ってた。いや、山梨。この時期でだったらね。仙台とか山梨なんで、もう寒いだろうなと思って。沖縄はそうですね、1、2度ぐらい。おはようございます。時刻は10時を回りました。この時間は FM ギノワン防災防犯番組ライフサポートラジオをお送りします。お届けするのは FM ギノワンスタッフ田辺由紀です。どうぞよろしくお願いいたします。この番組は地域の防災防犯意識の向上を図り、いざという時において冷静的確に行動ができるよう情報発信することが目的です。できる限り地域に根ざした様々な情報をお伝えします。この番組ではご意見、ご感想も受け付けております。防災、防犯に関する豆知識、日頃から心がけていることなど、些細な情報でも構いません。メールアドレスは、797@fmginowan.com、数字の797@fmginowan.com。 FM ギノワンでは YouTube ライブとツイキャスで映像と音声を配信しています。 FM ギノワンのホームページから見ることができます。またサイマル放送、リッスンラジオとマイチューナーで聞くことができます。パソコンでお聞きの方は FM ギノワンのホームページに再生ボタンがあります。スマホでお聞きの場合は無料アプリリッスンラジオやマイチューナーをダウンロードして聞いてください。完全に同じものをお楽しみいただけます。そちらもよろしくお願いいたします。さあさあ早速今日はゲストに来ていただいています。気象予報士のケラトールさんです。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。なんか、はい、
入ってますね。ツイキャスに会津も日中は19度まで、はい、ああそうですか。もう今の時期会津福島ですよね、はいはい、19度は高いんじゃないですかね。私もですね、うん、インスタグラム等でつながってる方、仙台の方とかですね、はい、山梨の方とか気温高いっていうのを聞きますね。この時期にしてはね、19度、会津で19度、ただいま8度というのはかなり暖かい。そうですね、この寒暖差もちょっと気になりますね。10度以上あるっていうのは、ちょっと体調崩しかなっていうぐらいの、そうですね、気温ですけども、そうですね、その辺ちょっとご注意ください。沖縄でもね、やや暖かいですよね。そうですね、沖縄もちょっと高いですね、例年に比べたら。で、1ヶ月予報ではこの2週間ぐらい高いっていうのが出てまして、はい、でまたあれですけど、ラニーニャの影響がいつ出るんだっていう。あ、寒くなるって言ってました。寒くなるかも。一応12月はいはいはいって言ってるんですけど、これちょっと遅くなるのかなっていうのは。遅くなったらもうこの寒くなる説はなしですね。そうですね、ね、そうですね、そう言ってる間に暖かくなります。そうですね、まあちょっとその辺ちょっと見ながらですね、お天気楽しんでください。はい、今朝京都のおじいちゃんに電話したら、はい、この時期絶対寒い、もうストーブ入れてるんです、毎年だったら。でも入れてないって言って。ああ、やっぱりそうです、全国的にちょっと高いですね、今のところ。はい、はい。で、フェイスブックとインスタグラムでいつも番組の宣伝してるんですけど、はい、今日はケラさんが撮影された芙蓉の花、ですね、はい、咲いてる花をアップしてます。まあ、この子にあげる写真、大体宜野湾で撮ろうとしてるんですけど、はいはい、今日も宜野湾の写真です。58号沿いにありますので、うん、ぜひ探してみてください、はい、今いっぱい咲いてます。へえ、そこの場所がすごい咲いてます。あ、ぜひ見てください。芙蓉好きです。はい、ハイビスカスですね、うん、平たく言えと、はい、まとめて言うとハイビスカスなんで、はい、赤花とかですね、ユーナとかと同じ仲間です。はい、葉っぱがちょっと違うんで、うん、そこら辺も見てみてください。うん、で、あ、そっか、はい、うんうん、今の季節を表す、ま、植物かなと思って出してるんですが、はい、ま、話を続けますと、はい、気象庁は生き物と植物に関して観測をしてます。毎年してるんです、はい、まあ、これで季節を表す。で、例えばこの、この花が咲くのが早かった遅かったとかで、うんうんうん、今年はあったかいのかね、寒いのかねみたいのを、はいはいはい、こういうもので測ることもできますよということを示してるんです。あ、はいはいはい、ところがですね、この環境変化によってなかなか観測が難しくなったようで、来年の1月からこの観測項目を変えるという話が、はい、あ、連絡来てました。そういう意味ですね、あんまり分かってなかった、はいはいはい、そういう意味なんです。まあ、なかなかですね、手間もかかるし、そういうこともあるかと思うんですけど、まあ、一番の要因は多分環境の変化だと思います。そうなんだ。よくね、セミが鳴きましたよとか、はい、鳥が来ましたよとか、そういうね、はい、あ、それで、あ、そういう季節なんだなって感じるっていうことができてたんですけど、はい、うん、まあ、季節を感じるためにこういうのいいと思うんですけど、活用するのはですね、うん、はいはい、でもなかなかこの観測が難しくなってるっていう、まあ、いるところにはいると思うんですけど、はい、その、まあ、気象庁とかですね、そういう気象台から観測するのは、うん、なかなか難しくなってきたのかなって。なんか基準木みたいなのがあるんですよね、はい、この桜で測ってますみたいな、標本木って言うんですけど、うん、はい、これは那覇の私の職場である静止公園に桜と椿があります。で、今までですね、この植物に関しては34種、動物に関しては23種を気象庁で調べてたんですが、来年1月から6種類、しかも動物はゼロになります。そうか、大変なんですね。そうですね、やっぱり生き物の方が難しいとは思うんですよ、確かに。まあ、セミとかね、毎年このよく鳴くやつとかあるんですけど、はい、例えば渡り鳥なんていうのは数も減ってたりとかするともう観測するの多分大変だったりとかもするんで。あ、そんなに変化してるんですね、はい、また植物に関しても、まあ、家ができたりとか
いろいろ土地開発とかされるとどんどんなくなってきますよね、はいはいはい、なのでこの在来の植物とかもあの観測するのはかなり難しくなってるのかなっていうのはちょっとこれを読んで感じました。あ、自然でやっぱり季節を感じるってことが一番できると思うんですけど、この自然自体が減ってるってことですね。じゃあそうですね、おそらくそういうことになるかと思います。あ、そういうことなんですね。でこれじゃあもう逆にこのこれだけは観測しますっていうもう6つに絞られたってことですね。そうです、6つですね。アジサイとイチョウと梅、カエデ、桜、ススキですね。確かにそれはみんな気にしてますね。気にしてますね。大体皆さん気になるところですよね、はいはい、まあでもそれだけでいいのかなっていうのはちょっとあるんですけど、そうですね、他のものはあまり気にしてないのかなっていうのもちょっと感じたりもするんで、まあそういう点でも絞ってきたのかなっていうのはちょっと思います。はい、言ったらなんか差し歯が飛んできましたよとか言われてもこの辺で見れるわけじゃないから、ちょっとまあ宮古島の話だったりするけど、ちょっと遠い話だけど、あ、でもそういう季節なんだな、あっちではそうなんだなとかこう想像したら楽しかったんですけど、これがなくなっちゃうんですね。じゃあそうです、あのだから逆にですね、実際見てください。今あの差し歯なかなかね宮古島っていう話しましたけど、大山にいます。お、大山にもいる。大山いますね、はい、あ、近くにいるんですね。います、います。長野の末志公園、僕の職場にもいますし。見たことあるのかな、どれが差し歯かっていう。まずね、もうなんか鷹っぽい超かっこいいやつですね。あ、はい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 、ちょっと茶色い、であんまり大きくないです。はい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 、それがいたら差し歯、あの鳴き声とかも覚えていただくといいかな。まあ、この機会に逆に自然に接してみようっていうのは、はいはいはい、逆に自分で観測しようですね。 それぞれ それをやってみるといいかと思います。絶対あのまあ、この観測しづらくなったとはいえ、いないわけではないので、探してみてください、うんうんうん、あ、そういうことか、はい、あ、じゃあ皆さんそうしましょう。気象台はこれからあまり言ってくれないので、そうそうそう自分で観測する、はい、まあ、その方がですね、この天候とかですね、気候なんかも身近に感じるかなと思います、はいはいはい、で今年差し歯は早かったですね。ちょっと自分の、まあ、印象としては早かったです、専門の方に言わせるとちょっと違うのかもしれないですけど、10月の頭ぐらいには鳴き声聞いたんで、まあ、そういうのも、感じていただけるといいかなと思います。で私はこれから、まあ、来月からですね、小さいお花の季節になると勝手に思ってるんですけど、スミレ、あ、スミレ、スミレ12月ですね、咲き始めが沖縄は、はあ、春じゃないんですね。そうですね。おでそのスミレの後に桜っていう風な流れになってくると思うんで、まあ、そういうのもですね、あの実際観測っていうか、まあ、観測とまで言わないですね、ちょっと見て感じていただけると季節感が楽しめるかなっていう。あ、いいですね、はい、ちょっとウォーキングとかしながらね、はい、その辺のちっちゃい花見つけて、はい、あ、今このこれが咲く時期なんだとか。そうですね、はい、ぜひまあそんなことに関心を持っていただきたいと思います、はい、なんかメール来てるんですけど、はい、ね、カープボーイさん、今日も暑いですね。確かに暑いですよね。暑いですね本当に、で、はい、梅雨みたいな感じがすると、でいつまでこの感じが続くんでしょうかと来てますね。1ヶ月予報では来週ぐらいまでは暑いっていう話なんですけど、一応週末、ちょっと前線が寄ってくるのでこの連休中ですね、まあ、予報は曇りなんですけど、もしかしたらちょっと降って寒くなるかな、涼しくなるかなっていうのも、ありますね、ぜひ見てください、その辺で、はいはい、でなんか気象衛星いっぱい飛ばして技術良くなってるけど天気予報外れることあるんですね爆笑って来てますきついですねすいませんすいませんあのそうですね、なかなかですね難しいこともあります。気象衛星今そうですね2つ飛んでますね、はいはい、8号9号飛んでますけど、なるほど、そんな風に思うんですねなかなかですねもう難しいんですけど、気象のこの予報技術で年々上がってるんで、ぜひですね長い目で見てください。まあ、それでもやっぱり危険なこととかもあるので、ちょっと自分でもやっぱりですねこの天気図なんかを見て注意していただくっていうのがいいかなと思います、ね、自分でもっていうのがね、はい、いいですよね。
あでも確かにちょっとこの湿度が高くて蒸し暑いっていう感じが私は好きなんですけど、最近ありましたよね。ああ、はい、ありますね、うん、そうですね、夏っぽいというか、まあ、空とかですね、あのインスタグラムに上げても夏ですねっていう回答がよく来ます ね、 ね、でもやっぱり夏の空とは違いますね。違うんですよ、一応秋ですね。でもちょっと一応って言いたくなるような、はい、暑さですよね、はい、まあ、そうですね、朝晩冷えたりもするし、空自体がもう違いますね。この秋の空ってこの今日もで、今日やっぱひどいですけど、この霞がすごい出てるので、空気がですね、どっかから南から来てるんじゃないなっていう感じなんですけど、なんか漂ってますね、で円形があまり見えない、まあ、これが秋、はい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 、春秋はこんな感じの空になりますね。確かに、はー、ちょっとまあ後で空も見るちょっとコツをね教えてもらいたいと思います。一旦 CM です、はいはい、ライフサポートラジオをお送りしております、はい、今日は気象予報士のケラさんと一緒にお送りしています。引き続きよろしくお願いします。はい、今日は天候の話、はい、まあ、先ほどこ の、 あの天気図を見て、あの、はい、皆さんでちょっと注意できるようになったらいいかなってお話ししたんですけども、うん、先月ですね、まあ、このラジオに出させてもらった時に、うん、10月の降水量がですね、はい、その時点で 2.5 ミリだったんです。ほうほうほう。で月間の降水量が152ミリ、はい、平均値ですね、はいはい、でその時に私はちょろっとですね、あの台風1回でこれはペイできる、はいはいはい、って言ったんですけど、はいはい、この10月22日にですね、台風ではなくて、うん、低気圧でペイしたんですね、うんうん、この平均値を大幅に超えて、うん、1日で 190.5 ミリ、はいはいはい、降りました。覚えてます。で、あとその前の 2.5 ミリと足して10月の降水量これだけだったんですよ。うん、なので、はいはいはい、本当に数日間で、1ヶ月も降るっていう3日4日の話ですね、はいはい、あの日数にすると。台風は来てないですよね。台風は、10月の頭にちらっと影響があったかなっていうぐらいで、うんうん、その後はね、その時の降水量もすごい少なかったんですけど、うんうん、今回のこの温帯低気圧、前線で降った雨の方がすごい雨の影響はあったっていう、うんうん、警報とか出てましたよね。警報出てましたね、避難勧告とかも出てるぐらいの雨量でした、はいはい、なので、まあ、台風よりも降る場合があるっていうことですね。でまあ、先ほどまあお伝えした通り、週末に前線がちょっと寄ってくる、これ通過するかちょっとわからないんですけど、今のところ、もしかしたら影響が出るかもしれないんで、今からちょっと天気図を見てください。で、190ミリどのぐらいの雨かなんですけど、はい、まあ、いろんな言い方はあるんですけど、まあ、今年台風沖縄本島に寄ってきたのが4つあります、はい、で雨が比較的今回少なかったんですけど、台風、まあ、全部の合計が420ミリぐらいですね、大体、まあ、それに比べて190ミリ、うん、1回の低気圧で、まあ、半分まではいかないですけど、はい、4割ぐらい降ったと、はいはいはい、まあ、そのぐらいの雨量、すごい集中豪雨だったってことです。そうですね、うん、で沖縄の年間降水量2000ミリ2040ミリなんで、それの10分の1が1日で降った、うん、そのぐらいひどい雨だったです。で私の職場、
先ほど田辺さんにも聞いたんですけど、私の職場末志公園に滝があるんですけど、うん、知らないです知らないですね。滝見橋っていう橋もあるんですけど、うん、川はあざ川っていう川が流れてまして、ここはの岩場になってるんですね。唯一この末志公園内だけが岩場になっていて、うん、落差があるんで、水がいっぱい流れてくると本当に滝のように見えると。大体、ね、降水量累計で30ミリぐらい降ると滝らしく見えるんですけど、普段はあんまり、なんですけど、この日、10月22日ですね、150ミリぐらい降った時点で私見に行ったんですけど、うん、川から溢れて橋の上まで水が来てました。上ってことはもうその橋渡れないんですね。まあ、無理すれば渡れるんですけどでもやっぱ危険ですね、うん、危険な状態です。なので、まあ、それぐらい降ったっていうことですね、はいはい。まあ、都市河川そういうふうに急激に増水したりとかしますので、うんうん、こういうふうな前線が通過して雨がいっぱい降るなっていう時はもう河川等注意してください。この時は被害はどうでしたか？被害あまり聞いてないんですけど、うんうん、冠水とかはあったのかもしれないですね、うんうん、はい。まあ、静止公園では被害はなかったです。うん、もう雨になったら公園来ないので。まあ、時間帯的にもね、はい、もう朝から天気悪くて夕方ぐらいがひどかったですよね。そうです、3時ぐらいが一番ひどかったと思います、うんうん、はい。それからまた少し降ったので、190ミリになったんですね。でも翌日にはもう河川は滝はですね、うん、落ち着いた状態になってました。まあ、滝としては、まあ、滝だなっていう見えるぐらいで、あ、ギリギリ見える、はい、見えるぐらいで、っていうふうにですね、増減が激しいのが都市河川の特徴ですね。あ、雨が降ってくるとこのいっぱい流れるし、雨が止むと流れなくなるっていう。あ、極端なんですね。そうですね。あ、まあ、こういうのは平準化って言うんですけど、はい、それが都市河川はできない。あ、水量一定に保てないっていうのが、はい、都市河川の特徴です。あ、じゃあもうちょっと大雨降るって言ったらもうよっぽど気をつけないといけないですね。そうですね、急激な流れが急に本当に来るので、うんうんうん、鉄砲水のように来ることもあるのでぜひ注意してください、はいはい。そんな時はじゃあどう、天気予報、そうですね、だから事前にこう自分で判断できるのが一番やっぱりいいと思うんですけど、うん、まず先月もお伝えした通り前線の通過ですとか低気圧が近づいてくるっていう時はそういうところに気を配ってみるっていうのもいいかもしれないですね。うん、じゃあ気象台のホームページがありますので見たい時にね、はい、いつでも見れますよね。見れます、はい、はい。そういう防災情報とかも出てますんで、うんうん、そういうのをチェックしてもいいですし、また先ほど田辺さんからもありました、もう本当に危険な状態であればこの警報等自治体から出ますんで、うん、スマホに入ってきますよね、はい、ちょっとうるさめのやつが、はい、あれとかで、まあ、ちょっと注意してもらうっていうことがいいかと思います。このあと11月これ後半から冬にかけてはどうですかね、はい。台風は、台風はもう季節的にはあまりもう来ないですよ、うん、今、まあ、20号まで出てますけど、うん、21号かな、もうだいたいフィリピンの方に行ってっていう感じになってますね、うん、なのでもう来ないかなとは思ってますが、うんうん、季節的にはもう台風のシーズンではないかな、うんうんうん、でまたこの低気圧の移動性の高気圧低気圧の季節なので、それで雨が降ることがあるっていう、うん、まあ、10月と同じような状況ですので、うんうん、でまた11月がこれ雨少ないんですね、今月、うん、今33ミリしか降ってないです。だいたい100ミリ120ミリぐらいは降るかなっていう、なんか夜にちょろっと降ったかなぐらいの記憶があります。そうですね、そんなもんですよね、はい、あともこれもちょっとあんまり経験がないんですけど、夜と先ほどしましたか、この雲1個で本当にちょぼちょぼって降る雨があるんですよ。で昨日もあったんですけど、あ、一つの雲だけが降らすんですか、はいはい、本当に雨かなぐらいのやつ、あ、はい、そんなのがありますね。うん、でもそれ降水にカウントされないので、あ、されない、されないぐらいの雨なんで、だから降水量増えないですね、はい。あ、そうなんですね、はい。昨日 そんな雲とかも見て肉眼で見てわかるんですか。まあ、黒くて低いのは降るかなって、はいはいはい、はい、なるほど、可能性があります。今日の空はどうですか。今日ですね、まあ、先ほどお伝えしましたが、このちょっともう霞んでる、すごい霞んでて、うん、はい、多分ここ数日では一番霞んでますよね、うん、
それと、今日あの海がすごい波が全くない、ないでますね、これ西側のことなんで西側だけかもしれないんですけど、はいはいはい、今茶壇方面を見てるね、宜野湾茶壇方面の海はですね全く波がなくてですね、はい、まあ、見に行ったら空映ってます。で海にまあ空映ることあまりないので、ぜひですね生で見に行ってみてください。あ、すごい綺麗です。すごい、あの晴れてたらすごい綺麗。ただ空がですねこの霞のせいで青くないんですよ、うんうん、すごい白っぽいので、はいはい、そこがちょっと残念かなと思いますね、うんうん、色的にはもうちょっと濃い青が欲しいかなっていう、灰色ちょっとね、うんうん、まあこれはこれでまた綺麗なので、まあ、この多分海の状態ってこんな状態あまり見れないので、ぜひ見に行ってみてください。なんかねあの最近こういう風にピタッと泣いてる海をねこのスタジオからよく見てるんですよ、はい。でも天気予報によると3メートルでうねりを伴うでしょうって出てたりするんですけど、はいはい、これってこの場所が、ま、そうです、場所によりますね、風向によります、うん、東風だったらもうこんな感じですね。あの西側はすごい投げますけど東海岸はじゃあ波が高いっていうこと。そうですね、おそらく空予想できますね、はいはいはい、そういうことなんですね。そういうことですね、はい、まあ、うねりとかも全然今日ないですね。ないですね、はい、でも天気予報だと波 2.5 メートル後2メートル、あんまないでくる感じですね、うん、朝3メートルですけどね予報、うん、はい、あ、まあ、そうですね、やっぱないでくるんですね、ってことはもうここから予想できるのは高気圧の中心が近づいてくるのかなとか思うんですけど、うん、ちょっとこれはまた天気図を見てみたいと思います、うんうんうん、はい。へえ、こうやって毎日空を見て天気予報も聞いてってやると、はい、予想も自分でもね少しできるようになるかもしれないですね。そうです、ぜひですね、そんなに難しいことではない、もう慣れが大事だと思いますんで、ぜひですねやってみてください、はい、すごい空が映ってるっていうのは気づいたことなかったです。あの、うん、海はいつも波があるから、はい、そうそうそう、気づいたことなかったですね。まあ、映らないですよね波が、うんうん、今日波が本当ないんで。へえ、浦添から見たんですけど本当になかったんで、空雲が映ってましたね。すごいいいですね今日はね、はい、ちょっと空とか海とかあの道端の小さい花とか、はい、ね、はい、探してお散歩できたらいいですね、はい、今日ね、ぜひ楽しんでください。まあコロナでなかなか外出も難しいかもしれないんですけど、まあ、ちょっとですね買い物に行くついでにとかですね、うん、外出できればいいかな。そうですね、はい、はい、ありがとうございます。いつもあのインスタグラムでケラトールさんはトールケラっていうね、はい、あのアカウントっていうんですか、なんていうんですかね、そうですね、それでもういつも自然のね綺麗な写真を載せておられるので興味ある方はね、今 FM ギノワのインスタにあのリンク貼ったんで見てみてください。あの、まあ、朝晩空を撮ってます、うん、でギノワの空が中心なのであの宜野湾好きですのでよろしくお願いします、はい、はい、じゃあ今日はそのぐらいですかね、はい、はい、ありがとうございました。今日は、はい、気象予報士で那覇市立森の家みんみんにもいらっしゃる、はい、ケラトールさんに来ていただきました、はい、ありがとうございました。また来月よろしくお願いします。はい、ライフサポートラジオ、安心安全な生活を送るために FM ギノワンより田辺由紀そしてケラトールさんと今日はお送りしていきました。いざという時に行動できるように備えましょう。それではまた来週。ありがとうございました。ちょっと短かった